もハイライトで振り返りましょう。今シーズン初めて有観客でのゲームとなりました今日の試合です。まず第一マッチは鈴木梨花安藤南ペアトップ名古屋、日本ペイントマレッツはフォンテンウェイとサウェイタブットスターシミーペアとの一戦、共に今日今シーズン初めてのペアということになりましたが、高島さんどのような印象だったでしょうか。はい、やっぱりトップ名古屋のペアはよく攻めました。はい、でしかも一発目 の安藤のスマッシュが素晴らしかったですね。それでちょっとこう出足良かったですよね。1ゲーム取ったことが勝因だと思いますね。最初の1ゲームですね。この第1マッチは、トップ名古屋が取りました。そして第2マッチはハンインと加藤美優の一戦となりました。非常に加藤美優が今日は加藤さん足が動いてましたよね。そうですよね、やっぱり足も動いてましたし、やっぱり素晴らしい、やっぱりスマッシュをよく打ってましたよね。はい、ですからそのつなぐボールはしっかりつないでですね、打つボールは思い切って勇気を持って打ってましたよね。はい、ここはですから範囲もなかなか反撃の糸口を高島さん見出せなかったということですか。そうですね、やっぱあれだけ体勢崩れずに 連打で打たれるということはね、あんまり経験がないと思うんですよね。外国選手っていうのはあんまりこうスマッシュ打たないですよね。でそれ日本の選手はドライブだけじゃなくてスマッシュ打ちますからね。はい、ですので自分の台との距離も難しいですからね。ドライブかけられた時にやっぱりカット浮いてしまってましたよね。ですから逆にスマッシュも打ちやすいという風になってきたので、ハイン選手はもうやりようがないなというような感じを持ったと思いますよね。加藤美優が第2マッチを制しまして、第3マッチはリン・イエとフォンテンウェンの試合となりました。ここはシンガポール勢同士の一戦ということで、これも見応えありましたね。そうですね、やっぱり本選手のやっぱり底力って言いますかね、後半になればなるほど自分のペースをつかんでですね、もう完璧に自分の打ちたい球を打ってますよね。リン選手も1ゲーム取ったんですけども、ゲームカウント3対1でフォンテンウェンが勝利しました。そして第4マッチは安藤みなみと長尾貴子の一戦でした。安藤はこれで今日が復帰第1戦ということになりましたが、しかし加藤さん、はい、安藤みなみも良かったですね。安藤みなみはやはり期待通りの、成績を上げてくれましたよね。どんなところが良かったですか。やっぱり前陣でですね、下がらないで思い切って勇気を持ってスマッシュもしますし、はい、やっぱコース取りがいいですよね。やっぱサーブが非常に多彩ですので、はい、3球目が打てたりですね、そういう部分が非常に多かったと思いますね。そして試合はビクトリーマッチにもつれ込みました。井林と安藤のビクトリーマッチでした。やはりビクトリーマッチは先手を取った方が俄然有利というような、まさにそれを見せつけられたゲームになりました。加藤美優がそのまま勢いを好調の勢いそのままにという形に高島さんなりましたね。はい、カット打ちした後のロングマン同士というのは難しいんですけどね、その調整もうまくできましたね。はい、ということでビクトリーマッチを制しました日本ペイントマレッツが勝利を収めています。